間が12時40分ですかね。向こう側の行き止まりの尾根ですね。あそこで終わりですね。あそこかな。まあ続いてるっては続いてるんですけど、あそこへあれはもう崖ですね。向こうが枯沢本流ですね。あっちだったかもしれないですね。こっちじゃなくて。こっちだったかもしれないですね。
ちゃ時間かかってますね。これ1日がかりですね、今日はもう。レーサーは降りていくだけで。あれが捜索隊がおったんじゃないかなっていうような木ですね。わかんないですけど。そう仮定した時にあの辺にザイルをかけたのかなと。でここの沢も調べたっ